はい、こんにちは、しおです。待ちに待ったオロナツやっていきましょう。いやー楽しみ久々の僕夏がですね、まさかの苦しいところですからね。これは楽しい夏休みが過ごしそう。うん、ワクワクしてるもの今。ここは宇宙、無限に広がる大宇宙から始まっちゃう。いや、さすがスクエルがでかいの最低。ああ、やっぱりね、うん、まあ、非常にクレヨンしんちゃんっぽいね、こういう始まり方。いいね。今回はでもね、春日部じゃなくてね、アッソーっていうところに行くんですよね、確か。で、これから向かうところじゃないかな。ヒロシは？ヒロシ仕事？ヒロシ、ヒロシ、ヒロシがいない。シロもいるのにヒロシはいない。ヒロシと同年代だから分かりみが深いな。あ、やっぱいないの？途中から合流すんのかな？うん、不倫旅行みたいにいいんじゃないの？誤解される言い方するんじゃない。パパの九州出張に合わせて、あー、なるほどね、熊本に。なるほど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 。それに熊本って確かミサエの実家あるとこだよね。あ、違うんだ、幼馴染のとこに行くんだ。へえ。2人ともいい子にしててよね。うん、しんのすけたちは1週間。そうなんですよね、今回1週間なんだよね。九州に住むヨヨコの家、古い友人ヨヨコの家にお世話になることにしたのです。ヨヨコと仲いいのかな。十何年ぶりとかだったら結構ギクシャクしちゃいそうだけど。おー、熊本着いた。熊本、これは本当にリアルな熊本駅なんですかね。あ、ヒロシ意外と早い登場。 お昼休みかな。こっち疲れただろう。うん、途中からみんな寝てたから。結構ね、東京から新幹線で九州って時間かかるもんね。博多まで確か6時間ぐらいかかりますよね、新幹線でね。うん、どうした？なんか見つけた、しんちゃん。なんだ、どうした？またなんか大したことないものを見つけて大げさに言ってる、いつものしんちゃんのリアクションじゃないだろうな、これ。あっという間、あ、なるほどね、さすが母ちゃん。一行が着いたのは、うん、ここから2時間かかるの、遠っ。目的地はここから。それ別の県じゃない？宮崎県とか。絶対県地変わっちゃうんじゃない、それ。ヨヨコの家はミサイの時間、あ、そう、あ、そうだよね、やっぱミサイね。阿蘇の隣の、阿蘇、阿蘇の町。昔阿蘇と一悶着あって分離したみたいな名前だな。阿蘇市とすごい仲悪そう。あ、クマモンいるじゃん。あ、クマモンは本当にいるんですね。おー、誰誰誰誰、サンダル姿の謎の男。怪しい家族連れ、家族連れって丸ごと呼んだ人、声かける人初めて見たな。へえ。うん、なかなかだな。完璧。白すら振り向かない。の美人の若奥様。これはミサイね、秒で振り向かす。え？ひまわりも振り向くかもしれない。何？私のことかしら。だからびっくりしていかんよ。皆さんで我が社が誇る画期的大発明のモニター、発明のモニターをやりませんか。モニターをやりませんか。何のモニターだ。あ、何これ。あ、カメラか。お腹食べたいぞ。モニター、商品を試しに使ってみませんかってことよ。不思議なカメラだな。ああ、これはタダでいただけるんですか。ああ、ただだって言ったの、ひまわり。モニターだからね。ないだろうし、うん、なんだか怪しいような。怪しいね、うん。いえいえ、もちろんタダ。モニターだからね。一週間使っていただき、おお、これが一週間。なるほどね。だから一週間なのか。怪しいわね。でもただなら。でもただなら。弱いなミサイ。これは我が輩がライフワークとする研究テーマに沿った発明品で、うんうん、そんなものをなんか熊本に来たばっかりよ、どこの馬とも知れぬ家族連れに渡していいのかね。古代からの伝承を想像力によって飛躍的に跳躍させた現代科学の粋でありロマンです。うん、あ、要するに自分のやりたかったことを実験したいってことね。そんなにロマンなら自分でやればいいじゃんって話だけどね。では、うん、記念撮影を。おー、その写真で撮るの。おー、うんうん、じゃあお言葉に甘えて。このカメラ怪しい感じするよね。白映れる、ちゃんと白、ヒロシ持ってあげた方がいいんじゃない。
チーズ。しんちゃんの顔がずっと変わんない。あ、変わった。うわあ、やっぱり、やっぱり。謎の男がシャッターを押すと、うわあ、かげろうが立ち上がった。機械な音とともに地面からかげろうが立ち上がった。ああ、どうした？しかしそれには気づかないのかな。あれ、どこにいたんだっけ？しんちゃん、何言ってんの？寝ぼけているんじゃないのか？なんだこれ。いかがでしたか？うん、撮った写真がイラスト。これは撮った写真がイラストになり、日記などに貼れるようシールとなってプリントされる。ポラロイドカメラみたいな。画期的かつ不思議なカメラ。ポラロイドカメラのシール版みたいな感じ？素晴らしい発明でしょ。プリクラカメラか、要するに。なんかありそうだけどね。おー、イラスト風ってこういうことね。確かに絵が出てきたけど、手品みたいに種も仕掛けもあるんじゃないの。しんちゃんあんなポーズしてたさっき。シロもそんなおすまし顔してたさっき。もう少し使ってみないと、まだなんだかわからない感じ。中央のクマモンの顔がちょっと不気味だね、これだと。ちょっと怪しい感じだもんね、雰囲気が。まあとりあえず実家行く。あー、汽車とは珍しい。汽車乗ったことないんだよね、俺ね。乗ってみたいけど、もうね、なかなか乗れる機会がなくて。くそ、うん、また我が輩の発明の素晴らしさが分からん連中に声をかけてしまった。お前の人の見るセンスやばいぞ。もうちょっとちゃんと選んだ方がいい。あの家族は一番声かけてはいけないと思う。まあいい、すぐに奴らは、うん、この圧倒的な力の前にひれ伏すことになるのだ。え、これ悪者枠？ひょっとして。キッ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 。悪い笑いが。加速で旅に出たのさ。オープニング？僕夏はこのオープニング流れた時がね、あーってなるんだよね。ね、もともとそうそう、ミレニウムキッチンが作ったシリーズね、僕のやつ。いやー、2、3とね、やらせていただいたんですけどね、今回まさかのね、しんちゃんとのコラボということでね。いや、いや、牧場がある。いや、いいね、お馬いるじゃん。馬乗れんのかな。いやー、会いに行きたいですね。納税は口座振り替えで。どこ映しとんねんって話だけど。あ、なんか怪しげな石碑が。いやー、ちょっと郷愁を誘う音楽だ。いいよね、こういうピアノ調でね、夏の風景をバックに演奏されるだけでちょっとあーってなるよ。うん、郷愁の念が俺を襲う。通順郷前かな、これ。ここがアッソーの町ってことか。まあ田舎な感じですかね。ただ空気は美味しそう。あ、名物ラーメン、カレー、日の山食堂、本日のところカレーラーメン、あゆ定食、唐揚げもある。お、これはもう大自然だね。あれは阿蘇山かな、煙出てんの。阿蘇山かな。なんかこの村、町の人の前で阿蘇って言った瞬間にキレられそうだ。え、なんて言った今って。あ、阿蘇です、阿蘇。あ、そうだよね。阿蘇に着いた野原家の面々、うん、ところが駅前がちょっとした騒ぎになっていたのです。アッソーってひらがななんだね、駅名。注意、遺跡発掘中、子供はここ通れません。どうしたんですか？どうしたんですか？どうやらここ骨が見つかった。骨が見つかったらしいんですよ。骨が見つかったの。何の骨？恐竜？ふふーねーねー。あ、しんちゃんが目をキラキラさせる。骨が出るのはよくあることなんじゃない？よくあるのかな。え、人骨じゃないの、まさかね。遺跡だからね。あ、でも人骨の可能性もあるか。いえいえ、あ、恐竜の骨、恐竜の骨みたいなんです。あ、じゃあ化石じゃなくて本当に骨が見つかったってことか。恐竜、まあ化石か、それ。恐竜、もうしっかり見つかってるな。ここに古墳時代の遺跡があるんですよ。意外と浅いとこ、掘って浅さがあるけど、これ。その人が住んでた古墳時代の遺跡から恐竜の骨が出たんですよ、うん、古墳時代の遺跡ってことは古墳時代に恐竜がいたっていうことになるけども、新発見じゃない？お、夕方になっちゃった。
あ、これがヨヨコ。あ、来た来た。おーい、野原家来たよ。これがヨヨコの家か。もう広そう。あ、白の声もあるじゃん。作ってくれたんかな。ヨヨコ、お久しぶり。久しぶり。こんにちは。お世話になります。ヒロシはさらにちょっとギクシャクしそうだな。うん、大人の対応しよう。ヒロシさんもお久しぶり。ヒロシさん、あ、知ってんだ。しんちゃんとひまちゃんは、あ、初めてか。初めましてだね。うん、なるほどね。うん、子供たちは初めてってことか。へへーい、ほら、しんのすけ。ミサイとヒロシが古くからどっかりお世話になっています。こちらはヨヨコお姉さん。お姉さん、私の子供の頃からの友達なの。友達、ああ、同級生なのか。あ、ちょっと後ろにセミいない。ああ、あれカブトムシかな。ちょっと捕まえたいな。虫取り網早く取ってあそこにちょっと突撃したい気分ですね。いわばチクバの友。チクバの友ね。うん、そういうことをしんちゃんの前で言うとなんかチクワとかよろそうだけど。チクワ。あ、ですよね。チクバ。小さい頃から一緒に遊んでいたことを言うのよ。うん、よろしくね。うん、この人はご覧のように食堂をやっています。ちくわはねえけど食堂やってんだ。ないけどね。あ、お姉さんがいる。ララコちゃん。ララコちゃんね、これは。大きくなったわね。もう中学生なんだっけ。もう中学生。うん、みさよお姉さん、お久しぶり。しんちゃんなんかもうしんちゃんの10個上ぐらい、いや9つ上ぐらいか、中学生だと。大きくなったでしょう。寝る子は育つって言うからね。寝る子はお猿。ギャグが多いの今日。さすがクリオシンちゃん。今から雨かな。それは天気。うん、しんちゃんと馬が合いそう。あのおじさんの説明がないんだけど。というわけでこれがしんのすけくんとひまわりちゃん。これ呼ばわり、まあいいや。よろしくね、モンキー。あー、やめてやめて、もうしんちゃん定着しちゃうよ。ウキー。乗るね。今よりも楽しそうだ。わざわざ来てもらっていいのよ。筑波の友達助けに来たんだから。手伝いに来たの。じゃあ何か。ああ、おいおい、虫どっか行っちゃったじゃん。ありがとう、頼りにしてるよ筑波の友。今週は急に手伝いが来れなくなったでしょ。なんか店を営業してるのか。じゃあそうか、あ、食堂やってるって言ってたね。食堂の手伝いか。わざわざ東京から手伝いに来なきゃいけないって。手紙の写真に写ってた、ね、あー、ミサイを釣る餌じゃんそれ。あの写真は1号さん。1号さん、うちで働いてるのは3号くん。え、何それ、従業員の呼び方で。ああ、これお父さんね。こっちで影が薄いのがうちのお父さん。ヨヨコのお父さんか。よろしくお願いします。お願いします。どうも。ようこそ。こんな娘たちだから気を使わず。いやいやいや、とんでもない。自分の家と同じようにしてください。ありがとうございます。キャップって言うんだ。キャップは小さな新聞社やってるの。裏に建物があるよ。会社経営してるんだ。会社経営しながら実家で食堂を営んでるんだ。結構多角的な経営をしてるな。おじさん、ケチャップ？ん？キャップだよ。ケチャップじゃなくてキャップ。新聞の記事をまとめる仕事だよ。そうだよね、うん、仕事の名前だよね、キャップってね。名前はないのかな。デスクとか社長とかいろいろ言ってたんだけど。うん、うん、そっかそっか、渋谷経営してんだもんね。社長でもいいよね。そういえばここはなんで日の山食堂なんですか。火山が近くにあるからかな。それは簡単。うん、うちの名字が日の山だから。ああ、なるほどね。ちなみにキャップは日の山守。ああ、名前あった、ちゃんとありました、ありました。守ね。うん、でもそれはもう全面的に忘れていいから。うん、ずっとキャップだし、キャップ。ひどい言い方だな。それでいいのか。うちの娘たち本当に口が悪いでしょ。まあ仲がいいっちゃいいんでしょうけどね。はい、あ、いや、そんなことは。はい、いや、そんなことは。この対応が誠社会人っぽい。キャップの生きがいは仕事なので、ね、ここで一杯飲むことなの。まあ、ヒロシ、それは付き合ってもいいんじゃないか。それを邪魔されない限り。なるほど、なるほど。あとは私たちのやりたい放題。夏のね、縁側でね、なんかこう夜の風に当たりながら一杯っていいな。おいおい、そんなうるさくもないだろうし、虫の声だけ聞こえる感じ。というわけで、うん、よろしくお願いします。野原家の皆さん、どうぞよろしく。シロもよろしくね。お、あん、あん、あん。ようこそ日の山食堂終了。チャプターみたいな感じかな。あ、これ動けんじゃない。動けない、まだ動けない。あー、しゃしゃ、2キロご案内。さて、ここから、あ、よしよしよし、自由行動。いや、本田幕一目。不思議なカメラ覚えていますか。覚えています。あ、そうか、イラストがここに刺さっていくのか。絵日記することができる。押しましょう。
ほい。ふふい。あ、はい、押します。開いた。おー、熊本ブリブリさん。あ、絵日記を書くってある。カメラが光ってると絵日記を書けるのかな。お、お、私はお利口カメラが好ましいの。え、いっぱいあるな。文章を選ぼう、直球変化球。あ、みんなで九州にやってきた熊本駅記念撮影変化球。愛しおじさんからもらったお利口カメラ記念撮影変化球でしょ。うん。最初はカーブから入るよ、俺は。確実にストライクを取りに行くぞ。うん。いつ行きか今日の方で出たらしい。誰が貯めたの不思議だな。うん、ここは直球で。あ、いいね。写真いっぱい撮ってんね。うん。キャプさんよろしくね。もう一人は誰だっけなるほど、なるほど、なるほど。私はオリコカメラ、この街のナビゲーターです。ちなみに、ワニはアリゲーター。ご利用ありがとうございます。人工知能のお客さんの代わりに、人気はメモジャンジャン作ります。人気は文章を2つ提案するので、お好きな方を選んでください。なるほどね。うん、うん、うん、うん。カメラが自我を持ってるというか、カメラに AI が入ってるってことね。うん。次の日、前の日ってあるんだ。あ、1日目、7月31日。うん。でも1週間しかないんだよね。どういう感じに進んでいくんでしょうね。うん。OK。調べる。おー。あ、やっぱある気気まず感。釣りもできるし、昆虫、おーしよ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 し、あ、めっちゃいるじゃん。楽しみ。昆虫採集こそね。うん。目標なんてあるよ。おー、いっぱいある、いっぱいある、いっぱいある。これ、後で見ましょう。ね、これ、図鑑を埋めることこそね。夏の楽しみですからね。チョコビ。なるほどね。お腹が膨れる。お腹が空いちゃうってことかな。ね。あ、竿と虫網がある。あ、これはじゃあ最初から捕められるな。これ、持ち物。うん、オッケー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 。よし。これは調べる。はるばる東京来たはずの意外にシンプルな野原家の旅行カバン。うん。まあ、3日分くらいあればね、選択すればいいってことかな。お、捜査方法のご案内。外を探検、その前に捜査方法を確認しましょう。うん、前後さえ移動できます。うん。移動することもできると。おい、OK。移動中は右上で赤いゲージに注目です。しんちゃんのスタミナを表していて。あー、なるほど、なるほど、なるほど。おやつ、あ、なるほどね。ふふい。ほほい。疲れたらおやつ食えってことか。おー、こっちはいけるのかな。あ、開けるってある。どうやらドアが開かないようです。開かないのか、鍵が上がってるか。一体どこに繋がっているのか。おー、これは物語の後でいけるのかな。うん、エリア移動するとスタミナが、あ、減るんですね。エリア移動すると減る形式だ。僕夏みたいにさ、画面が聞き上がるとさ、あの時間が進むみたいな、そんな感じですよ。ここはヨヨコとララコの姉妹の部屋でも、しんのすけは背が足りず、シンプルな理由、ドアノブに手が届きません。うん、後で来よう。ダイヤ持ってくれば別だが、階段降りましょう。外出てみたいね。こっちはお風呂場か。ジャンプ、おお。あ、調べるとある。いろいろ調べてみようぜ、まずは。子供向けに100回転でかなり古そうな書物が置かれている。うん。おー、いたいた、キャップ。キャップ話してみるか。話した。今日はいつも早く家に帰ってきたけど、終わりにしちゃおう。うん。ミサエとひまわりが座ってる。まだ晩ご飯まで時間があるから。あ、ありがとうございます。外で遊んできてもいいわよ。はい。今、甘いとこまで行っちゃダメよ。暇には話せないの。あ、暇に話せない。じゃあちょっとこっち行こう。晩ご飯クイズとかできんのかな。冷蔵庫見て。ありましたよね。お、食堂だけあって広いね。今日のご飯は？今日は来ないのかな。隣にいる子供たち。冷蔵庫とかないのかな。あ、あった冷蔵庫。調べらんじゃない？冷蔵庫。あ、調べらん。あ、調べらんないわ。ダメだ。ここは開ける。開けらんないか、これ。あ、これは開けられるんだ。これトイレかな。うんこはドドンなんだね。うんこはドドン覚えておこう。広いね。そこそこ広さがあるよ。ジャンプ。これは持ちやの。あ、戻っちゃうね。なるほど、なるほど、なるほど。まあ、スタミナの減りもちょっとだし、外出ちゃう。よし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 、虫捕りのご案内。よしよし、虫捕りを取りましょう。うん。L ボタンで虫捕りを見ます。R ボタンで網を振ります。うん。日記を作ることができると。うん。まだ捕まえたことがない。あ、キラキラ光ってる虫はまだ捕まえたことないんだ。よし。いいですよ。うん。ふふい。よし。モンシロチョウ！モンシロチョウ！
よし、もうちょいちょいちょい、これあ、そういう取り方なのね。開く、絵日記を書く。おお、文字予兆ね。幼虫はキャベツが大好物。うん、こうやって記録できんだね、生き物もね。あ、これも知らない虫だ。いや、あ、違う、不要の花が咲いててかっこよくてハイビスカスと。待て、光ってんのいいですね、わかりやすくて。取った、あ、取った。これは、あ、セミかな。あ、違う、これハチか、アブかもしれない。なんでしょう。あ、花アブだ。うわー、よう取ったね、しんちゃん。うん、もうちょっと取りたいな。あ、ここに虫いるじゃん。ほら、よし、取れない。おい、取った、オッケー、逃げられなかった。うん、これヒグラシかな。まあ虫はまとめて取ってもいいよね。アブラゼミか。うん、アブラゼミってうるさいよね。シロ、あ、シロに話しかけられた。シロの犬がここにあったのか。うん、よかったね、犬があってね。ちょっと話そうかな。今日は長旅疲れたでしょ。長旅も疲れるぞ。虫。今日は長旅疲れただろ。同じセリフを。ほら、長旅しないぞ。リアクションが返ってこと。あ、こっちは中庭、青山家。青山家。別の人の家ってことか。入れないな。お、こっちも行け。あ、虫がいる。この虫は、あ、知らない虫だ。やったぜ。あれ？オッケー。まあ、逃げられないからいいね。長旅振っても。これは日暮らしっぽいな。後で見よう。ちょっとスタミナ減っちゃうな。こっち行ってみようぜ。ジャンプ。よいしょ。お、この下。あ、釣りしようぜ。釣りができる。いいよいいよ、釣り。竿を変える。釣り。触らずにご案内。竿を投げてはしばらく待つ。水面の音について魚がくっついた A ボタン。その3、新しい魚欲しければ時間と場所を変えてみる。うん。とにかくレッツトライ。ふいふい、これ結構視点が神様視点で分かりにくいけど、あれ魚来ないよ。まあ釣りは根気が大事だからね。釣れないじゃない。釣れないじゃない。ちょっと場所変えてみよう。あ、リールを変え、あ、リール竿にしよう。うん、ここで釣ってみよう。よし。あ、あ、魚がいる？あそこ。あ、来た。魚来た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 。よっ、釣れた。うん、よかった釣れた。なんでしょう。カメかなあれ。ちょっと日記書きて書いてみようかな。日記書きます。ミンミンゼミ。はい。ワニガメ、うわ、おい、特定外来種じゃん。こんなところにまで侵食してたのか。ね、カミツキガメだよね、これね。いやー、しんちゃんお手柄、行政に報告しよう。調べるってある。調べる。うん。あ、なんか取った。水菜、あー、これアイテム取れるんだ。へぇ。なるほどね。あ、なんかいる。釣りする、あ、釣りでき、あ、あれなんなんだろう。浮かんでるやつ。虫かな。ね。何これ。あれ何。なんだろうあれ。あ、魚見えるね。あ、見える。魚見えるわ。魚影が見えるから釣りやすいわ。あ、知らない魚だ。写真の撮り方いいね。これあれかな。マスカアユかな。あれなんだろう、忍者？釣れないのかなあれ。いや、釣れなそう。いや、あれも謎なんだろうな。うん、行こう。この蝶々は、取った蝶々分かりやすいね。分かるからいい。どうやら扉。いや、開かない？こっち行ってみよう。お、ここは？扉のある瓦。開かねえ。階段。おー、シロどうした？もう夕方。え、夕方？どうやらシロが迎えに来てくれる。あ、飯時はシロが迎えに来てくれるってこと？飯だぜの、今回の飯だぜ枠はシロ。あ、なんて言ったら、ご飯かな。ああ、で帰らされるってことか。お利口じゃん、シロ。お利口すぎる。いただきます。あ、なにこれ、ラーメン。いやー、そっか、ラーメン売ってるもんね、ここね。いただきます。こういうのはね、ちゃんと世界観に入り込むのが大事ですからね。俺も今日のお昼ラーメンにしよう。おじゃこっちにとって。
おお、日が沈む。あっという間だったな。まあ大半は新幹線だったからな。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。夜も活動できるんだよ、多分。あ、風呂か。あこのクレヨンしんちゃんのこの口いいよね。このへーってな感じ。温泉入るとこの口を意識してはーって言っちゃうんだよな。後ろは何あれ、あのロープウェイか。ふふい。窓開いてていいね。開けてても誰も文句言わないしね。夜は外に出ちゃダメよ。え、出たいときはママも行くから。あ、そうなの。声をかけてね。あ、そう、じゃあ行くわ。声かけました。かけたぞ。よし、じゃあ行こう。なんだろう、どうした、どうした、しんちゃん。野原家が居候している。夕飯が終わる時間になると、夕飯が終わる時間になると、うん、風に乗って女性の声が聞こえてくる。聞こえてきます。お兄さんの声。隣の住人、青山はたが子供たちに本を読み聞かせているのです。行ってみるか。結構聞こえてくるね。朗読会ってことかな。あー、風間くんとねねちゃんに似てる人。今日のお話はどうでした。確か風間くんとか風間くんとして出てないはずなんで、うん、風間くん枠ってことですね。お母さん、風間くん来てるよ。きねちゃん昔の人の名前みたいな。こんばんは、うん、この子お姉ちゃんの友達の子なの。しんのすけ。しんちゃん、あの春日部にいる風間くんとねねちゃんネタにしないかな。そういう話ないかな。ふふい、覚えてる、うん、さっき駅前で。ああ、なんか遺跡見てた人か、警官の人と一緒に、うん、よく覚えてるね。恐竜の骨、うんうん、気になるよ ね、 ね、気になるね。ふふ、あ、ちょっと下にバッタがいる。やべ、あれ少量バッタじゃないか。捕まえて。夏休みでしばらくこっちにいるんだって、うん、2階の寝泊まり。うちの2階で寝泊まりするの。よろしくお願いします。うちの子たちと同じくらいだね、うん、2人とも仲良くしてあげて、ね、うちの子たちってこと。あ、そのキニちゃんとカズマくんは、え、あの、畑、青山、青山家の娘、息子ってこと。はい、自己紹介。あ、自己紹介して。こんばんは、僕はカズマ、うんうん、一馬って書いてカズマなんだ。一馬って書いてカズマね、うんうん、かっこいいだろう。私はキネ、うん、綺麗な音色、綺麗な音色という意味だって。うーん、あ、じゃあ、キネ、あ、カタカナなんだね、それは。そのままこの名前素敵でしょ。うん、いい名前だね。カズマくんはあの伝説の悟空道と同じような名前だ。漢字まで一緒な感じが。餅つきのキネじゃない。あ、それ言ったらブチ切れられるやつね、うん、しんちゃん、ダメよ。あれ、なんか、壁にいるみたいだぞ。坊ちゃん枠とね、マサウくん枠もきっと出てくるから、これ。その春日部支部だな。しんのすけは思いました。何を。風間くんとねねちゃんにそっくり、うん、あ、やっぱりそのネタぶっこんでいくのね、うん、そうだよね。風間くんも出すってなったらね、風間くんも何かの理由をつけて九州に来たってなんなきゃいけないからね。そこは無理、そこはさすがに無理か。ね、ねねちゃんが来るんなら、ねねちゃんもね、同じ理由でね。だったらねねちゃんのお母さんとかで連れてこなきゃいけないしね。ねねちゃんのお母さん、ちょっとあのゲーム的に出せないかもしれないけど。あなたも遊びにいらっしゃい、うん、その恐竜は女の子でした、うん、読んでる読んでる読んでる。名前はエル。体の長さが人の10倍以上。この読み聞かせも結構ヒントなのかもしれないね、物語のね。カズマくん知ってるか、ここが古代九州を治め、古代九州ね、伊豆が作った町なんだ。だからとってもすごいんだ。地元に誇り持つっていいね。あ、虫が、さっきの虫か。いろんな人がいるのよ、ここだけの話だけど。キャップさんで知ってる。あ、いるいるいる、知ってるよ。うん、シムちゃん社長さんなの。とっても偉い人なんだって。何回か話すと会話も変わるな。なんてかわいそうな言うでしょ。イエーイ。オッケー。 あ、これはコオロギかな。ある日、あ、カズマくんごめん。ごめんだぞ。東京タワーに行ってない。背が高い日の宮倉だってあるんだ。あ、確かに夕日が沈む時なんかあったね、うん、なるほどなるほど、ありがとう。